皆さんこんにちは、桜井哲夫です。9月21日ブルーノート東京で桜井哲夫ジャコ・パストリアストリビュートセッションを行います。今回は、このトリビュートライブ初めて14回目になるということで、内容も非常に充実しています。そして今回は、僕が一番好きな曲、ジャコ・パストリアスのパンクジャズという曲、これは本当に、すごいハーモニー、リズム、そしてそのインプロビゼーションのその、アドリブの内容、それからそのグルーヴ感、もうどれをとっても僕は本当にこの曲は大好きです。今回あんまり普段はやらないんですけれども、今回は、皆さんにお届けしたいと思ってます。どうぞお楽しみに。